喜んでちょうだい。とうとうレミの居場所が分かったの。本当？レミはガスパールという人のところにいるわ。ネリーが訪ねた時はいなかったようだけれど、必ず連れて帰りますって書いてあるわ。お母様、パリへ行こう。レミを迎えに行こう。でも僕なら大丈夫。もうすっかり元気だよ。レミに会ったらもっと元気になる。お父様が生きていたらきっとそうするに決まってる。お母様。アーサー。ネリーさん、あなたの心配は当たっていました。やはりあのガスパールという男は相当に評判の悪い男でした。初めて会った時から何か嫌な感じがしていたんです。身寄りのない子供や借金の方に連れてこられた子供を働かせてお金を絞り取っているんです。それじゃレミも、おそらくどこかで無理やり働かされているんでしょう。あの男、レミにすぐに会わせると言っていましたが、当てにはなりませんね。どうしたらいいんでしょう。奥様とアーサー坊ちゃまがパリへいらっしゃることになったんです。それまでには何としてもレミを見つけましょう。はい。ガスパールの家の子供たちだと。ええ、レミという娘です。どこにいるか知りませんか。私たち、ガスパールさんのところにいる女の子を探しているんですが。ガスパールの？レミという名前の子なんですけど。ああ、かわいい猿を連れた女の子だね。明るくてとてもいい子だよ。ご存知なんですか？ガスパールはね、毎年この時期になると子供たちをブドウの収穫で忙しい田舎の村に連れて行くんだ。レミって子もきっとそうだよ。その村はどこですか？確かパリの南の、そうそう、エルベ村って聞いたよ。ありがとうございます。その村のことをもっと詳しく教えていただけませんか？く、余計なことをベラベラと喋りやがって。大金をせしめるチャンスを逃してたまるかってんだ。よし、休憩にしよう。やっと休憩だよ。足がここみたいだ。あー、もうくたくた。積んでも積んでもキリがないね。はぁ、もう一歩も動けないよ。あ、冷たくていい気持ち。
なんだよ、おい、レミ。なんだ。ほら、綺麗でしょ。ここなら誰も来ない。思いっきりバイオリンを弾いても大丈夫よ。町屋は一流の音楽家になる。もっと練習さえすれば必ず。レミ、あの場所遅かったじゃねえか。てめえら目離すとすぐにサボりやがって。来い。え、もうパリへ戻るのか。まだ武道積みは終わってないのに。レミだけで。どうして。レミどけ。マチよ。レミ。レミー！レミー！マチア！マチア！レミ！レミー！マチア！助けて！レミ！レミー！レミを貸せ！しかし、信じられませんな。ガスパールのところの子供たちの中にミリガン家のお嬢さんがいるとは。しかも、ミリガン家といえばイギリスきっての名門じゃありませんか。さあ、ここです。この中にレミって子はいるか。レミ、私よ。どこにいるの。レミはいないよ。え、ガスパール親方が連れてった。どういうことでしょう。あの男、私たちにレミを返すつもりで迎えに来たのかしら。いや、そんな生優しい男ではありませんよ。あいつの狙いは金です。レミと引き換えに金を踏んだくるつもりなんです。それで私たちにレミを見つけられないように隠した。そんなところでしょう。なんてこと。ネリさん、マチオ兄ちゃん、どうだった。レミは見つかったか。ダメだった。カピとジョリクールは戻ってないのか。教えて、レミは、レミはどうしたの。
お前たち誰だ？私たち、レミを探しているの。やっとガスパールのところにいることを突き止めて、ここまで来たのよ。どうしてレミを探してるんだ？それはね、レミがミリガン家の大事なお嬢様だからよ。本当？レミが？お嬢様？まだ小さな赤ちゃんだった頃、レミは何者かにさらわれてしまったの。それ以来、行方がわからなくなってしまった。今までずっと探してたの。やっと手がかりが見つかって、ここまで来たのよ。どうして、どうしてレミがその子だってわかるんだ？レミはこれと同じものを持っていなかった。持ってるよ。本当のお母さんがくれたものだって言ってたもん。これがレミがミリガン家のお嬢様だという証拠よ。一体どこへ行ったんでしょうな、ガスパールのやつは。ブレルさん、何か分かりまして。そう、とにかくひとまずパリへ戻ってガスパールの行きそうな場所を探しましょう。今はそれしか手がありません。どうしよう、奥様と坊ちゃまに何て申し上げたらいいか。私たち、レミとはもう会えないね。どうして？だってお母さんの居場所が分かったんだよ。帰るに決まってるじゃないか。やだ、そんなの。私、レミとずっと一緒にいたい。俺だってやだ。そうだよ、レミがいなくちゃつまんないよ。仕方ないよ、レミはもう前のレミとは違うんだから。おい、しばらくここでおとなしくしてろ。どうしてこんなこと。つべこべ言うな。お願い、みんなのところに返して。この うるせえ。お前は大事な金づるだ、返すわけにはいかねえ。レミは行かない。どこへも行くもんか！
約束したんだ。ずっと一緒だって。どんなことがあっても離れないって。レミ、そうだろう。そうだよな。これ、本当のお母さんが持たせてくれたものなの。私の大切な宝物。これを持っていると、いつかお母さんに会えるような気がする。ありがとう、マチア。お母さんなんて、お母さんなんて、なんだよ！場所を見つけたのか。リカルド、行ってくる。え？ガスパールはレミを隠したんだ。おそらくレミのお母さんから大金を巻き上げるつもりだろう。思い通りに行かなかったらレミにどんなひどいことをするか分かりゃしない。マチア、レミを助けてパリへ連れて行く。そんなことしていいの？そうだよ、二度とレミに会えなくなるよ。マチア兄ちゃん、やだ。レミはいつも本当のお母さんと会いたがってた。レミをお母さんのところへ返してやろう。リズだってレミに幸せになってほしいだろ。必ず見つける。俺も行く。そうよ、私も行く。みんなで行こう。待てよ、みんな。マチアに任せよう。一刻も無駄にはできない。後のことは任せろ。眠れないの？明日になればレミに会えると思うと嬉しくて。そうね。自分を愛してごらんなさい。諦めかけた夢がまた見えてくる。きっとみんな中の涙吸い上げて
マチア、もうマチアやみんなと会えないの？必ず助け出してやるからな。逃がさんぞ。さあ早く。うん。ぬくもりのない